食マスムチサチのチャンネル始まりました。はい、ということでやってまいりました南電関電さんでございます。前回来た時にまあちょっと言ってました替え玉チャレンジをやっていきたいと思います。今日は、はい、今日ちょっとテラス席でがっつりチャレンジしていきたいと思いますのでやりましょう。はい、ということで替え玉チャレンジ始めていきたいと思いますが、ルールは簡単です。30分でどれだけおかわりできるか、替え玉できるかでございます。では行きましょうか押せるか見てね。私押すのマジ下手だから行きます。せーの、始め。そして乾杯。あー、うまい。始まりました。あー、最高。うわー、これよ、これたまらんやつです。うますぎる。最高です。南電関電さんの細麺最高すぎ。豚骨欲が満たされていきます。お願いします。パイ玉うますぎる。この外で食べられるのがすごい、なんかちょっと本場っぽくてよくない？博多のね、博多のなんだこれ。 ありがとうございます、ありがとうございます。よし、博多ラーメン。お外で食べてるので替え玉は2つずつもらおうかなと思います。ラーメンのタレ
あうまい。味変していく。あ、味変じゃない、替え玉だよ。ぬーちゃんが運んでくれてます、替え玉を。あはは。はい、ニンニクと高菜を入れました。辛すぎる高菜って書いてある。いいよ、はい、はい、うん、辛い、結構辛い。あ、うまでも。うん、これはうまい。5玉かな。はい、5玉。はい、またこの間に紅生姜入れます。あざす。じゃん。あー、うまっ。
おいスープ1回無料ということで入れます。ありがたい。8。はい、ということで、10杯目なんですけど、さすがにちょっとね、タレがなくなってきたので、もう一杯新しいのを頼みました。はい。はーい。うまっ。もう2位したいけど、頑張れ。11。
一応お店のルール的に口の中に入ってれば別に OK、 厳密に決まっていないそうです。あ、はい、じゃあセーフかな。はい、ということで完走いたしましたラーメン替え玉チャレンジでございましたが、30分の激闘の末、結果、ラーメンを2杯と替え玉を10回頼みましたので計12玉完食いたしました。イエーイ。まあ、ちょ、心残りといえばビールが1杯しか飲めなかったというところですね。10、11ぐらいの時に頼もうかなと思ったんだけど意外と時間がなくてですね、はい、ビールを頼むことができませんでした。そして何よりやっぱラーメンうますぎます。めちゃくちゃ最高だった。最後の一玉までめっちゃ美味しくて、で味変もいっぱいできるっていうのが替え玉チャレンジにおいてはすごく楽しかったなというふうに思っております。はい、ぜひ皆さんも自分の胃袋を試してみてください。てか、あ、そうだ、追いスープ1回だけ無料とかすごい優しいので、替え玉やったことないよっていう人にもすごく食べやすい、美味しく最後まで食べやすい、すごいいい何点寒天さんだなというふうに思いました。さすがだなと思いました。はい、ということでごちそうさまです。この動画がいいと思ったら高評価、私のことが気になったらチャンネル登録よろしくお願いします。またね。ということで替え玉は11玉食べました。はい、でなんとですね、この10玉、替え玉チャレンジに成功すると1000円のキャッシュバックということ で、 で今回の会計がビール込みでなんと2260円。安い。はい、ありがとうございます。ごちそうさまです。